はい、プレイしていきたいと思います。 7 days to die。 今回はそう、前回終わり際にこいつが襲ってきたんだよね。めっちゃ赤、目赤いやん。あ、怖っ。あ、消えた。意外と美人かなーって思ったら消した。で、どうしよっか。あ、そう、コメントもらって、あのね、三角フレームさん忘れないでって言われたんだけど、三角フレームさんね、5個で作れるでしょ、1個でね。スパイク、これ10個で作れるでしょ。3本作れるのね、10個で多分。いや、53、ほら、3個とか3個ね。で、フレームもう1個作ろっか。これが同じコストです。ダメだ、こっちがいいかな。でね、アルファ確か 13.8 で修正入っちゃったんだよね。まあ、これから行こうか、スパイクから。1.30 ちぎ1分38秒ね。で、1分39秒。1秒だけコスパいいんだね、一応まだ。まだ1秒だけコスパいいんだね。前はね、ダントツだったんだけど、残念なんだよね。あ、違う。これでもうレシピ見ればいいかな。ねえ、本当は前がダントツだったのに、こいつ。10、これ作ってみる？燃えないんだっけ、これ。なんか変わってるかもね。1分39秒。じゃあ、一応まあ、まあ、あ、ちょ、まあ、ドロップしちゃいかんって。一応まだ他の作った方がコスパ的にはいいんだけど、使わないからね。これ、20個だから、319。319、一緒だね。使わないの作ってもね、ちょっと難しいんだよね。よく使うやつが一番コスパ良かったらいいんだけどね。セキュアチェストって燃やせないかな。これも多分燃やせないだろうな。確か燃やせなかった気がする。燃やせるんだ。31秒はないね、さすがに。あ、チェスト燃やせるか。でも10ここで1分は短いかな。39秒、ダメだね。全然ダメだ。やっぱいいのないよね。ドアはさすがに燃えなかったし。多分一番コスパいいのなくなっちゃったんだよ。これちょっと気になるかな。あとこれ、1分39、一緒だね。もう修正入っちゃって大体一緒かな、他のは。もうどれ入れても一緒かも。これだ、マイナス40分のわけわからんやつ。ブラックホールで、ブラックホールこれよいしょ。で、溶けてると思うんで、鉄がいい感じに。だからよく使うこのスパイクは敵がいっぱい来た時に役立つんで、インベントリーに入れといてもいいしね。燃料兼武器みたいな。三角じゃなくてね、あれでもいいんだけど、ただのフレームがあれぐらいのコストだったらそれはそれでいいかな。作っててもね、微妙かな。あ、そうだ、ストレージチェストちょっと試したいことあったんだよね。500か。
結構硬いのかなこれ、どうなんだろうね。あ、でも2セットあるわ。1000ある、こ攻撃力とか防御力。1セット目が鍵壊れるから、これはこれでコストかかるかな。ちょっとあ、ちょっとこれマイナスだ、マイナス1秒だからいっか。ダメだね。うん、やっぱコストは難しいかな。単純にフレームかスパイクかでいいと思う。多分本当やるならあのラダーとかね、結構良かった気がするけどな。ベッドとかあるし、椅子とか、微妙なのしかないよね。ないね。とりあえずセメントマックスの、アイアンマックスの、これはスチールかな。こっちは。107か。うわ、なんでキャップスロックでもかかったかな。そういうわけじゃないな。やばい、キーボード効かなくなっちゃった。うわ、Windows になった。Windows になった。OK。OK じゃねー。ハンカッキー押したか。あ、直った。画面一回クリックしたら直った。なんでだろう。まあいいや。とりあえず強化していこうか。コンクリートは持ってないから OK。 あとここだっけ確か。そう、フォージはね、フォージ3つつけてたらヒート値がすぐ上がるらしいんで、すぐあの貞子さんがやってくるらしいです。フォージ4つとか5つとかやったらもっと大変な目に遭うんだろうね。いいとね、どうしよっかな。コンクリートもそろそろ作り始めないといけないって言ってたね。あー、やべやっべ、前回石なくしたことに気づいたんだよね。忘れてたな。500個ぐらいしかないか。ちょっと石もう一回掘りに行きましょうか。それがいいかも。燃料もあるし。どっかに石を掘りに行こう。どうせやったらこの前の鉄のとこがいいのかな。鉄に一段落ついたからな、一応。あとスクラップアイアンがまだなだけ。この後のあの、スチールの必要量がどれぐらいかは分からんけど。まあ、それはちょいと先だしね。鉄の、鉄炎。コンクリートの先だもんね。とりあえずコンクリートかな。近く行くか。近く行こう。あの、この前の掘ってた場所行こう。オーガーでいいよね。オーガーと、燃料とライトと、あ、ペラルホード来なかったんで注意しまおうか。入れて、これ持ってってもいいかな。よし。はい、いらっしゃい。あ、残念、顔が見えない。よし。とりあえず、よいしょ。
行くか。潜ろう。穴掘りに行こう、穴掘りに。水とあれ、飲み物だけ。一緒だわっていう。飲み物と食べ物ね。これいっか、ドリンク。こっち飲んどっか。あ、飲みすぎた。飲みすぎた、飲みすぎた。よし、行こう。多分正面行けば勝手に穴があったと思うから、そこに置いて。なんか泳いできてる。どこだっけ。そう、砂漠標高が低いからすぐあのこの前の岩盤当たったんじゃないかって言ってた。確かにそうだね。多分それが一番可能性としてあるよね。あっぶね。また足折れたかと思ったよ。こっち違ったっけ。この穴違う気がする。すごく違う気がするよ。てか絶対違うよ。どこだっけ、この前の穴。やっぱフレーム作ろう。絶対なくすコースだ、バイクを。あ、やっぱセーフセーフ。あ、これかな？これっぽい。ネイルガン持って。あ、足折れてるからね。OK、こんなもんでいいかな？ガンは持っていく。これとこれをしまって、これ持っていくか。よし、行こう。こっちから降りれないかな、さすがに。あっち側だね。上がった跡があるね。よし。ここは明らかに俺が降りた跡だ。うわ、危な。危な、今のは。ここは明らかに俺が降りた跡です。もう一段まで掘っといて。これどっから降りたんだっけな。こっちからかな。なんか違うかな。ここっぽいね。オッケー。セーフ。じゃあライトを置いて行こうか。どこだっけ、こっちだっけ。あのうちの地下まで目標は、ね、こっからギュイーンっつって地下道を作りたいっていう。なんだっけ、燃料レシピの。オッケーよ。本当は、ピッケルが持ってたらピッケルが良かったのかな。まあ、いいか。OK。なんか石とか残ってるな。使えないな、一のためにこれはやるの。まあ、いいか、いつか負けだ。目的は穴を開けることだ。本当の目的はこっちなんだけどね。
プリと作らないといけないから。あ、いや燃料切れるの。早いのかな、まあ、前より早いよね。前よりどうなんだろう。石だからな。しかも598っていう微妙な性能だし、うわ、クイーンって岩盤です、岩盤。よし、うわ、だいぶ広いって言ってるね。グラベル、鉄は？鉄全然出てねー。やっぱ鉄は鉄からじゃないとダメなんだね。おまけ程度なんだ。おまけ程度だね、これは。そろそろこの燃料切れたら一回終わりにしようか。あ、今回結構時間経ってるね。そしたらこれ切れたらちょうどいいから終わりにして、次回はどうしようかな。一旦戻ってこれを工事に放り込んで、あ、ちょっと削れてるの叩く装備がねえな。まあいっか、結構硬いし OK。 っていうかここでどこ、まだ半分か、あと半分ぐらいあるね。半分もいってないな、まだまだだな。 OKOK、 じゃあまたいつか掘りに来ようか。というわけで今回ここら辺で終わりたいと思います。で、次回は、今掘った石をフォージに投げ込んで、コンクリートかな？今1500プラス500なんで2000ぐらいある。グラベルが2000ある。で、確かコンクリートを強化するのに20ぐらい必要だったと思うから、10マスで200。100マス分ぐらい。100ブロックぐらい多分コンクリートにできるはず。多分ね。あ、これあれだね。オイルシェルだね。白オイル。オイルシェル。まあいいか。まあいいや。というわけで今回ここら辺で終わりたいと思います。で、次回戻って続きやっていきたいと思いますので、よろしかったら次の動画を見てください。セシカでした。